北海道の競馬をもっと熱く楽しく HBC 競馬です。競馬ですよっ。どうもお久しぶりでね。こういうね、G1 予想久々だからもうなんか歯切れが悪い。ねえ、すいません本当にもう。でも久々の G1 ということで行きましょう。フェブラリーステークスをちょっと予想していこうと思っております。はい、でなんか今回はちょっと趣向を変えるそうで。いつもね予想ボンと紹介してるんですが、はい、ちょっと今日変わったことやりたいなと思って。あのよくねこう見るものかもしれませんが、はい、一頭ずつちょっと我々前頭についてちょっとこうコメントをしようとどこかの動画とかでも見たことある気がします、ね、あれ一回やってみたいなと思って。あ、そうですか。なので、はい、あのあいう順に出していきますんで馬をね、はい、あの買い、抑え消しとあのこれをそれぞれせーので出すという形でいかがでしょうか。わかりました。じゃあで最後に予想の予想。わ、はい、かりました。よろしいですか。じゃあまだちょっと枠順決まってない収録なんで、そうですね、あからいきますね。あいう順でね。よし、はい、じゃあまず出していきますよ。はい、じゃあまずは早速いきますよ。こちらの馬からいきたいと思います。はい、はい、ノン、はい、はい、アドマイアルプスはせーのドン、はい、押さえ買いいやこの前回ネギシ本命ですもんね。そうなんです。それでちょっと裏切られたんで、はい、もう一回買った方がこれはね、はい、僕の今までの傾向的にいいんでこういう馬を追いかけたいと思います。はい、わかりました。はい、東京戦六いいですか。こんな感じ、こんな感じ、はい、どうぞ行きましょう。はい、はい、はい、オーベルニュ、はい、せーの買い押さえなんで買わないですか。押さえ押さえ押さえ。これだって福永さん、そうライバルよ。ラスト国内 G1 ね。いや、そりゃそうです。買った方がいいですよ。いや、もちろんです。はい。いや、はい。買いってさ、うん、限りなく結構あれですよ。本命に近いっていう意味合いですよ。本命って10頭ぐらい買いない。そういうことですよ。買いの意味合いを。大丈夫でしょう。大丈夫。考えてます。あ、そうですか。じゃあ、手当てただけは。はい、だったね。次。はい。はい。敬愛対抗図。敬愛対抗図。はい。せーの。ド。消し。押さえ。あら。はい。押さえ。あの左回り実績ありますんで、あの距離伸びても大丈夫かもしれない。そうですか。はい、かもしれない。はい、次は数置きしいいですね。そう、せーのドン。はい、献身校。お、献身校、はい、せーの、はい、押さえ、はい、押さえ。ああ、そうです。はい、この馬は僕3歳の時ね、うん、結構買ってた馬だったんで、はい、ちょっとこの辺でもう一回来てもらっていいかな。なるほどね、うん、はい、強いと思います。私はバシロ騎手。あ、いいですね。だけちょっと怖いな。はい、はい、続いてこちらドン。はい、ジャスパープリンス、せーの、はい、押さえ。待って、皆さん、押さえしか出してない。さあ、これがポイントなんです。何その当たり様じゃない予想は。さあ、さあ、さあ、はい、押さえ、はい、押さえ、はい、押さえね、これですね、はい、もう全部押さえ、せーの、はい、さあ、ここですよ、シャールズスパイと、シャールズ、あ、外国馬ね、はい、はい、行きましょう、せーの、と、消し、あら、消すか、あら、買い、なんで、ここはね、結構勝負がかってくるんじゃないかなと。おある記事で読んだんですが、うん、この馬のオーナーがちょっとね、はい、蜂に刺されて結構大変だったらしいんですけど、はいはい、今回わざわざこの馬のために来日してると、うん、で非常にこう気合が入ってるという記事を拝見いたしまして、ホール勝負かで、しかもなんて言ったらジョアン・モレーラですよ、まあ、そこはね怖いですよね。怖いですよ。お父さんもこれモズ・スーパーフレアとかと同じお父さんなんですよね、うん、だから二刀流でね、このまま芝実績がすごいんですが、スパイスタウン、スパスタウン、そう、はいはいはい、ダートでもいけんじゃないかなというところで、はい、ちょっとこれは買いたいなと思います。芝をメインで使ってるから、なんかちょっとダートが心配っていう、その調教師さんのね、82歳の調教師さんなんですけど、ね、あ、そっか、コメントがあって、記事で読んで、これうまく外枠なんか引けたら芝スタートなんで、そうですね、いいんじゃないかなと。そう、東京戦六はなんか有利になりそうな気がしますよね。はい、はい、消してますけど。そうだよ、はい、せーの、ドン。湘南なでしこ、はい、はい、せーの、はい、はい、ああ、私抑え。湘南なでしこね、これ中央ずっと戦ってきてオープン入りしまして、はい、で一旦地方にね行って結構いい成績収めて勝ちまくって、うん、でまた今回中央に戻ってくるということで、ちょっとこの一定期間地方にいた時間でどれだけ成長してその中央でやれるかっていうのを見てみたいな。まあ地方にいたっていうか、まあもっと、あ、まあその地方所属だけど、けど、うん、そのレースの主戦ね、そうね、そうそうそう、はいはいはい、なのでちょっと中央のレースで見てみたいな。調教も良さそうですし、うん、なんてだって竹地騎手ね、エフフォーリア引退になったから、ここはねちょっと頑張ってほしいなという気がいたします、うん、はい、さあ、そしてどんどんいきますよ。スピーディーキック、スピーディーキック、地方馬、地方馬、はい、せーの、はい、押さえ、あ、まあね、消しますか、うん、今回結構、ね、展開向くかもなと思って、分かん
だけどね。前行く馬が多そうなんで。はい、はい、せーの、ドン。赤符、はい、いきます、せーの、ドン。はい、押さえます。もうさ、全部押さえる。だからこれがポイントなんです。何、ポイントってどういうこと？これがポイントなんです。はい、もう追い込みのデムード、怖いです。はい、まあ、怖いですね。はい、せーの、ドン。はい、ソリストサンダー、はい。はい、はい、せーの、ドン、押さえます、はい、あ、こっち来た、はい、はい、これは後でじっくり説明します。はい、次いきます、せーの、ドン、テイムサウスダン、いいよ、はい、せーの、はい、押さえ、はい、あー、かい、わかります、はい、僕も会議近い押さえです、はい、はい、これ後で説明します。そうですか、じゃあ、おめでとこうかな。はい、ドライスタウト、ドライスタウトね、はい、せーの、ドン、押さえ、あれ、なんか全然濡れてるな。あら、これも後で説明します。はい、せーの、ドン、ヘリオス、ヘリオス、はい、ヘリオスね、せーの、ドン、はい、消し、押さえ、わー、もう消さない水野、竹豊、はい、続いて、消さない水野、せーの、ドン、名所ハリオ、名所ハリオ、はい、いきます、はい、せーの、ドン、はい、押さえます。はい、これもいいと思う。はい、あ、ね、これね、あの名称入る結構成績安定してるんですよね。ああ、中央の G3 とか、まあ、大井の帝王賞とかね、はい、東京大賞典とか、はい、大きく崩れてないんで、こういう馬結構怖いなと思います。いや、確かに、うん、展開も合うか、パッパの方がいいとか、はい、さあ、レッドルゼル、レッドルゼル、せーの、押さえ、押さえだね、押さえ、はい、押さえ、はい、うん、まあ、距離だけですね。そう、距離でちょっと心配かな。はい、じゃあラストです、はい、レモンポップ、レモンポップ、せーの、ドン、はい、押さえ、あ、お、これ本命は我々押さえってことは、ね、本命ではないということが判明しましたが、ね、ちょっと使いづめかなって気がします。ちょっとね、前走がピークなんじゃないかって気がするのよね。 そうなんですよ、それがちょっと、でもまあいいから使うっていう考えもあるけども、はい、乗り換わりはどうなんでしょうか。そう、なんかやっと疲れが取れたみたいなね、コメントもありましたけど ね、はい、さあ、10分まで残り3分です、はい、はい、というところで、では行きましょうか。はい、じゃあ部長からどうぞ。はい、ちょっとね、中でも3頭、うん、挙げました。はい、オーベルニュ、湘南なでしこ、テイムサウスナン。ちょっとここ注目したいなと思っております。はい、オーベルニュはもちろん福永さん、ラスト国内 G1。調教を見てもね、シーウッドで馬なりでベストタイムに近い、数字を出してます。はあ、余裕を感じる、うん。いっぱい追いとかしてないで、今までと違って、はいはい。いいんじゃないかな。あと湘南なでしこはさっき言った通り。うん、であとテイムサウスナン、これ、前走僕本命だったんですよね、ネギシステックス、はい、ルメールさんがここ2戦連続で乗ると、うん、まずここでこう気配感じますし、あと追い切りもルメールさん今回乗りに行ってるんですって、うん、だからここも勝負気配感じるでしょ、うん、であとブリンカーつけるかもって言ってるんですよね、初めてね。それがどうなんですかね、集中高まるよ。いや、そういう馬ってどうなんだって気がしますけどもね。まあまあまあ、でも2度目のルメールさんは怖いですよね。いや、怖いですよ、はい、で、回目はですね、はい、今挙げた馬含めて、抑えの馬も含めてちょっともう、うん、でも分かんないんで3連複ボックスでちょっと7頭で買いたいなと。あ、結構買えますね、うん、なるほどね、思ってますね。さっきの回と抑えの馬の時期、あ、でも良さそうですね、うん、なんか来そうじゃないですか、これだと。いや、分かりますよ、うん、はい、ということで、はい、はい、で私は、はい、実はこれ競馬動画では去年から流してるんですけども、独自の理論で調教です。1週前ビシッタっていい時計を出して、レースの週さらっとやってもいい時計出してる馬を追ってったら、エリジョから有馬まで7連続 G1 で本命化対抗が来たと。あら、うん、ただ両方は来ないという難点もあるんですが、まあ、どっちかは来るというのがありました。はいはい、そんなところから言って本命はこちら、ソリストサンダーです。うん、とにかく先週のシーウッドのタイムがすごかったです。自己ベスト更新、去年のネギシと比較しても状態は向き、今週の販路不良だったんですけれども、そこそこタイムが良かったです。去年以上8歳馬ですけどいいなということで本命です。で、対抗はドライブスタート、本当にコートつけがたいんですが、先週の内容良かった、ただ今週の内容がちょっとソリストダンサンダーより劣ってるかなっていうところで、ソリストサンダーの方を上に取りました。はい、というところで、調教ハンターですね、最近ね。いや、どっちかは来るかなと。生まれ本命から前頭利と20丸から前頭利、3連複で両頭二頭軸の総流し、つまり全部押さえてあったのは、もうね、何来てもねおかしくない気がする。もう本当に分かんないですね。うん、最低人気にも来ちゃうかもしれない。で、ちなみに、はい、はい、赤木大先生、はい、レモンポップドライスタートで、かなり固めの予想で今回来てますね。はい、はい、という予想でございました。
ということで、はい、いかがでしたでしょうか、はい、前頭診断でございましたけどね、参考になるかならないか分かりません。去年ね、カフェファロー本命とかで来てますんで、あ、そっか、よかったら参考にしてください。はい、週末楽しみましょう。よし、初週末でください。